今日は勇気か。おっこいしょ。こんなんはええわい。こんなんはおらんな。ああ、大丈夫や。また降りにくいとこ。おるな。ええな。ほやな。あー来た。お、なかなかの両サイズか。お、取れてないな今の。15ぐらい。アホか。ここやろ。ええで。ほんまに？ほんまかいな。おいおい、よっしゃ。おお、来た。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。はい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 。いや、来とる来とる。餌やろ。はいはいはい。わかったわかった。わし、いや、わからん。あれ、ほんまや。なんと言うてくれなあかんわ。クロカワムシがお前20アップやな。25やな。なあ、捨ててまでか。どっちのツボ？右？左のツボ？やろうよ。おお、クロカムシ捨ててまうわ。おお、ほなもういっぺんやな。これも武俊さんよりは劣るけど、まあまあや。
ほらいっぺんやね。はい。おお、でかいぞ。でかい。まあ、いや、ほんなん無茶にはでこないけど。おいしょ、ネットインや。多分じゃんこれ。おや、いいげね。あ、いいよいいよ。の大風呂入ったか。入った。じゃあ入れた、慌てておっていう言葉で。いや、まずは掘ってみよう。おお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 おいやおでかい。これやろ。いや、こんなにでもないで。まあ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 、いいよ。なんや。あれ、いや、来とる。誰ルアーが重たいだけや。そういうことやな。